ママアハムかよ。こんばんは、仰天なです。遊びに来たよ。だってありがとう。もう19時ですね。早い。あ、見て、前髪あげました。さっき17時の配信してた時は前髪あったんですけど、今日前髪マジでうまくいかなさすぎて、もうあげました結局。結局デコーかデコミになりました。イエーイ。ちょっとすっぴんなんで眉毛薄いのは気にしないでください。まあでも私眉毛生えてるからさ、まあ、ちょっとね薄いけど、でも自眉しっかりしてる系女子なんで、ちょっとすっぴんで眉毛毛上げて前髪、あ、ちょ、なんだっけ、眉毛描いてないけど、まあ、いけるっしょ。口だけは塗ってますけどね、血色ないんで。そう、上げてる方が見慣れてきたって。まあね、ショールームは上げてますね。なんかね、普段家で生活してる時が上げてるんですよ。もうこう何十回も言って、なんかマジで何回も同じこと聞く人は申し訳ないけど、そう、なんかこの前髪とかがあることがニキビにつながるから、だから家では前髪を上げてるんですよ基本的に。だけんね、上げてるアレンジしてることも多いし、普通に時間がない時とかはもうピッて止めてくくって配信してることがもう毎日ね、本当許してほしい。毎日やってるからさ、もうそんな毎日毎日メイクして髪型もさ、ちょっと私は来れないんですよ。そうだから、なんかで、あともうそう、髪の毛はバイキンだから、なるべくお家とかでは、まあ、こういう2つぐくりにしたり、あとはもう1つぐくりにしたりして、で前髪も上げて、こうなるべくあのニキビできないようにしてます。一瞬ユユに見えた。それはちょっとユユに失礼やわ。ユユファンの人に怒られてしまう。ユユはそんなブサイクちゃうわ。すみません。すみませんつって。リーゼントもだって。いや、リーゼントはちょっと時代が違うから無理だな。ちょっとリーゼント、街歩いててリーゼントの人とかいないでしょ。さすがにこの時代やばくない？最近の男の子の髪型はあれでしょ、キノコでしょ。キノコが流行ってるってよく聞く。流行ってんのキノコね。まあでも確かに最近の男の子はみんなキノコだね、髪の毛ね。そうそう、でも関係ない。これはもうあのさささって感じでいいんやけど、これをさもらってさ、これをねずっと開けようかなって思ったんだけど、まあ今ショールームイベント中なんで、もう毎日すごい3時間配信してるから、その中の一部として開けたいと思います。まあこれはあんまり気にしないでくれ。私が勝手にこうゴソゴソ開けるだけだから、これはあんまり気にしなくて大丈夫です。もし好きな人がいたらコメントくださいって感じ。こんな感じ。あ、こんな感じ。開運目。皆さん、ちょっとまたさ、ちょっと一瞬ね喋っていいか。これ呪術廻戦ゼロの映画、うち見に行ったの、見に行った人いますか？これさ、マジで私は呪術廻戦を見にメンバーと行ったんですよ。メンバーと、そう、メンバー、あやねとなると私で
めっちゃゲリラで行ったんですよ。そうレッスンとレッスンの合間に見に行って、マジで行動力見に行って、でそう私はパンフも買ったんですけど、そうそうそうメンバーと見に行きました。でも私は本当になんかショールームで、それでなんかね他のメンバーとか見に行ったって見に行ったらしくて、もう見に行ったんだねみたいなコメント来てて、でそうリカちゃんがねずっと可愛かった可愛かったって私言ってたんですよ。でもねファンの人がね、えリカちゃんって誰みたいな調べたらね全然可愛くないじゃん全然可愛くないじゃんって言われちゃって、えこれ対象年齢15歳なんだって。でか対象年齢つか、ちょっとゴミ箱持ってくるわ。そうえそうそうそう、それでさそう可愛くないって言われた違うのよ違うの、可愛いのめっちゃめっちゃ可愛いんだから本当に。なんかあの花澤さんが声優さんなんだけど可愛い見てみんな、あやばげげえ可愛いやばいんだけど、えめっちゃ可愛い。あゲートさん、これちなみにりんちゃんの推しメンです。うんりんちゃんの推しメン可愛い。あこれトゲくんじゃないです、これはおこつくんですね。可愛いわ可愛い。そうで何の話してたっけ、そうでりかちゃん可愛いんですよ。なんかめっちゃバケモンなんですけど、めっちゃ可愛くて声がすごい可愛いのと、なんか愛がすごいんですよ、愛が、うん、愛がすごいの、こうちょっと重ため彼女みたいな感じかな。まあぜひ多分重ため彼女が好きなファンの人はリカちゃんのこと可愛いって思うかも。めっちゃ一途なのマジで、純愛です純愛純愛です、純愛だよっていう名台詞があるんですけど、マジで。え大森ちゃんが指輪買って発狂してたなって、え買ったんだあれすごいマジか、さすがだな、ガチオタクだけあるわ、すげー。あ五条先生、あやばい画面が映る、これちょっとメタルだから画面映しちゃう、ちょっとあのメタルなんでね反射しちゃうんでちょっと角度あれなんですけど、これパンダ先輩、パンダ先輩、これゴリラパンダ先輩かな、お兄ちゃんパンダ先輩ですねきっと。そうそうそう、ぜひみんなも見てほしい呪術廻戦。でも今のね私単行本の人なんですけど、もうなんだっけ、まあ単行本なんですけど今のね話はねちょっとむずいんですよね、ちょっとむずいのよ。私もうねちょっと当分読んでないからあれなんですけど、ちょっとむずいのよ、むずくなってきた話が。一回一通りしかまだ読んでなくて、ちょっとまだ若干理解できてないですねあ来たよみんな、リカちゃん、あー地道な走り屋さん、クマかけ10匹ありがとうございます、ありがとうございます、イエーイありがとう見てみんなリカちゃんだよ、かわいい。あ私の推し、私の推し、みんな見てくれ私の推し、キャーかわいいんだが、あちなみに裏はこんな感じになってます、目立ってます、私の推し。でもすごいすごい、なんかちょっとだけとか言ってめっちゃさあれなんですけど、そっちはかわいいんだ、いやこっちもだろ、どっちもかわいいってばよ本当に。あ見てポスターのやつだ、これこれみんな見たことあるんじゃないかな、ちょっとリングライト光っちゃってんだけど、あれ、あ1年生の頃のトゲくんだ、かわいい、ちょっとやばいめっちゃ反射がすごい、かわいい。いやー私ねどっちかっていうと割とこっちのビジュアル好きなんですよね。なんか最初ね0巻1巻2巻3巻だけど、なんか先生が最初0巻から作って、で最初ねこの1年生組が主役だったんだけど、その次呪術廻戦で1巻虎杖たちが主役になった時に虎杖とめっちゃビジュアルが被ったらしくて、でトゲくんのビジュアルを、ビジュアルっていうか髪型を変えたらしいです。なんか単行本に書いてあった、そうやって
単行本だっけな、ファンブック本だっけな、なんか忘れたけど、そう変えたんだって。それでビジュアルだから、なんか若干そのこれなんだっけ、おこつくんが伏黒くんとちょっと似てるとか、そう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 あるんだって。先に作ったのがゼロ感の方だから、そうらしい。確かね、忘れた。あ、来たよリカちゃん、かわいい、見てリカちゃん。ちなみに私が言ってるかわいいかわいいって言ってリカちゃん、この人です。皆さん、ちなみにさっき出たリカちゃんが人間のリカちゃんですね。こんな感じです。はい、これが子供の、あ、ちょっと子供の頃のリカちゃんで、これがおこつくんについてる今のリカちゃんですね。あー、かわいい、マジでかわいい。 いや見た目やばいんですけど、私も漫画で見た時、うわめっちゃ怖いって思ったの。でもめっちゃ可愛いんですよ、性格が。いや本当に可愛いの、マジで可愛いから。あのリカちゃんにね、おこつくんが呪いかけちゃってこうなったんですけど、めっちゃ可愛いんです本当に。超性格可愛いの。あとでこれで映画化になった時に、この花澤さんの声がすごく可愛いんですよ。あ、誰も共感してくれないのが悲しい。可愛いんだよ、めっちゃめっちゃ強いで、ちなみにおこつくんバカバカバカクソ強いっていう、メタメタに強いです。本当にすんごく強くて、本当にすっごく強くて、なんか虎杖くんはまた違う主人公なんですけど、主人公気質、なんか虎杖くんは虎杖くんで、もう本当にザ主人公って感じがすごくするんですけど、おこつくんはもう強い。おこつくんもね、めちゃくちゃ主人公なんですよ。本当に、なんならなんか時たま虎杖より主人公感出ちゃってる時あるんですけど、めっちゃ強いです。ちなみに五条先生と同じぐらいか、マンチャ五条先生より強いかぐらいですね。五条先生と同じぐらいかな、強さ的には。めちゃくちゃ強いです。マジで絶対ゼロ感読んで映画見た、もうおこつくんファンに絶対なりますよ。多分なった人いっぱいいると思う。私ずっとさ、それまで言ったことあると思うんですけど、マジでほんとかっこいい。なんて言うんだろうね、なんかね、うーん、なんかね、なんだろう、でも強い人ってかっこいいじゃん。そう、特急だからね。あ、みんな違う話していいよ、全然全然、私が開封してるだけ。またちょっと私があーって思ったら言うから、みんな全然違う話してくださいね。全然どうぞお気になさらず。アニメの話するとね、ちょっとね、やっぱ偏ってしまうんでね、まあ、好きな人はたまになんかそのアニメの話してるからってコメントしてくださる方もいらっしゃるんですけど、まあこのイベント期間中はね、私を応援してくださってる人がメインだと思うので、まあ、全然違う話してください。あ、すでにおこつファンです、だって。おー嬉しい。あ、メール来たよ、だって。え、今来たんだね私6時半ぐらいに送ったんだけど、まあいいや、すんごいどうでもいいメールやけど大丈夫だよ。あ、出たよ、リンリンの推しです。ちなみに皆さん、この人がゲトウさん、リンリンの推しです。五条先生との同級生です。これとおこつくんの戦いを本当に見てほしい。超かっこいい、おこつくんがマジ強すぎて泣ける。そう、前髪上げたよメールいや本当は最初にメール送ったから、メール届いてショールームで、あ、本当に前髪上げてんだだったんだけど、なんか逆になったわ逆になったわ、届いてなかったっぽかったから。うわ、ダブった。あ、皆さん見てください、これが五条先生の美しい眼球です。わあ、綺麗な眼球。やっぱさ、こういうの見るとアニメクオリティやばいなって思うよね。オープニングだっけな、めっちゃ綺麗なんだよこれ。みんな五条先生の眼球、こんなカラコン欲しい。あ、どう、どっち、これ右目かな、あ、こっちだ、あ、逆か、こうか、じゃーん、どう、五条先生
イエーイ。どう？あ、こっちか。こうか。え？どっちだこれ。いやでもこっちっぽいよ、ほら。こっちが目尻っぽくない？わかんないや、どっちでもいいや。こんな感じ。すっぴんですか？だって。あ、すっぴんですね。すいません。すっぴんです。でもリップはちゃんと塗ってるんで、リップはちゃんと塗ってます。ちなみにメイメイさんがかぶってしまいましたね。あ、私の推しメンが来たよ、みんな。じゃーん、ななみん、かっこいい。私の推しメンに2番目、トゲくんとななみん推しなんですけど、このみんなにゴーグルってよく言われてるグラサン。 いや、またもうゴーグルって言われたらさ、ゴーグルにしか確かに見えないよね、これ見て。確かにゴーグルってよく言われてんの。いや、まあ確かにゴーグルだよねって思うけどさ、ゴーグルって言われたらもうゴーグルにしか見えてこんじゃんね。津田さん、そう、津田健さんが声優さんやってます。津田健さんマジでいい声、本当にね、すごいよね、ドラマにも出てるし。須田健さんは顔もイケオジですからね、とっても。みんなこれ見たら最強、いいんじゃない？どう？見て、乙骨くんの笑顔です。かわいい。え、こういう顔好きな人いっぱいいそう。あ、でもみんな男の子か。女の子がいたらなんかこういう、最近犬系男子っては流行ってるじゃないですか。え、この笑顔ってちょっと犬系男子っぽくない？なんか。ちょっと共感いるかなと思ったけど、まあみんな男の子でも、まあ男の子でもほら男の子のタイプな顔ってきっとあるだろうから、こんな顔どうです？ こんな顔どうです？こういう男の子好きですか？ わかった、その声聞こえてそう？えー、でしょ？そうそうそう、聞こえそうね。だからエヴァの方が出てきちゃうかもしれんよ。エヴァ、碇くん出てきちゃうかも。ああ、乙骨くん来た、かっこいいよ。ほら見て、この犬系男子のこの顔と、この戦ってる時のこのかっこよさの、こういうギャップに弱いんじゃないですか皆さん。どう？どう？こういう何、こういうギャップみんな好きじゃないですかね。どうですか？かわいい。だってありがとう、かわいいよね。こういう、なんだろう、こういうギャップに弱いよね、みんなね。どうです？どうだろう。ちょっとね、いや、まあこれ女の子だったらみんな多分もうちょっと食いつきいいんだろうけど、ちょっと男の子だから、まあでもほら、自分が女の子だと仮定してみんな考えてくれたらいいかな。ゆいな自身ですか？いや、ゆいな自身はどっちかっていうとこういう方が好きかな。私はもうなんか支えてやるぜタイプの方が好きなの。なんか支えないとちょっと長女出ちゃうから、支えられたい側が。あ、これあれですね、映画の特典とかになってたビジュアルですね、これですね。かわいい。私の 女の子キャラで一番呪術廻戦の中で好きな。めっちゃかわいい。1年生マキさん、はあ、かわいい。え、どうみんな。え、これ男の子のファンの人に、いや、刺さないかな。あ、メガネ好きな人とかいないですか、このショールーム見てる中で。みねみなねメガネずみメガネ好きとかさいたらどう？刺さらんか、刺さらんか、刺さらんか。めっちゃ強いんだよ、もう大好き。超性格もね、きついけど、かっこいいんですよ。あー、ちょっと反応良くないね。あ、でも、かわいいって言ってる人もいるし、かわいいかって言ってる人もいるね。
そっか、ちょっとみんなのタイプではなかったか。この視聴者の中にメガネ好きモエモエ系男子はいなかったか。女の子だよ、ちなみに。なんかかぶったな。女の子です。刺さらなかったですか？ショック。マジか。あ、かぶってんな。刺さんなかったか。私かっこよくて大好きなんですよね。あ、またリカちゃん出てきたよ、ほら。あ、かぶってる、かぶりまくってる。もう本当にマキさんめっちゃかっこいい。早くみんなに見てほしいところがあって、あ、かぶってる。もうマキさんめっちゃ強いとかが出てくるんですよ、まだ全然アニメとか。あ、かぶりまくってる。そう、マキさんよりマイハさん、マイさん派ですか？あー、そうなんだ。マイさんの方が好きなんだ。あ、これいいですね。これビジュアル、公開されてるビジュアルですね。ちっちゃい頃のリカちゃんとリカちゃん。あー、見て、五条先生、五条先生。ちなみに五条先生とさっき私の推しメンのナナミンなんですけど、五条先生の方が年上です。ナナミンの方が年下です。2歳年下だったかな。26か7と29か8だったんで、確か2歳ぐらい年下ですね。実はこっちの方が先輩。びっくりでしょう。あ、やばい、いけるんじゃない。あと4パックです。やばい、結局好きな話していいよとかさ言ってたんだけど、めっちゃ完全にさこのアニメの話になってるよね。すみません。あ、かわいい、見て、やばい。どう、見て、ちっちゃい頃のおっこつくんです。へえ、かわいい、かわいい、かわいいですね。え、なにこれ、かわいいんだけど。めっちゃアニメチックキャラか、が、が、画像いいね、かわいい。え、かわいい、かわいい、かわいすぎる。だって、あー、かわいすぎる。来ました。あ、これもかわいい、これもかわいい。あー、よっしゃ、来た。ほら、みんなからのかわいいいただきました、嬉しい。あ、はい、私の推し、かわいい。なんでこの可愛い刺さんないのかな。なあ、どうだな、このキャラ込みだとね、いいんだけどな。まあビジュアルは好みがあるんですけどね。どうですか、ポニーテール1年生マキさん。あー、可愛い。あ、待って、この人誰だっけ、名前忘れた。みんなこういうの好きなんじゃない、ちょっとセクシーお姉さん的な。あー、ちょっと名前忘れました。誰でしたっけ、ちょっと誰か教えてくれ。見て、これこういう人好きなんじゃないですか。どう、光っちゃうんだよね、これここにほら色気袋あります、色気袋。こういうのが好きなんじゃないですかね。あー、名前出てこないんですよ。な、何、なんて読むんだっけこれ。家入りさん。どう、セクシーお姉さんだよ、みんな。やばい、今入ったから仰天ちゃんのこと可愛いって言ってるのかと思った。だって、いや違うよ、これは可愛くないよ、キャラクターがね可愛いんです。でも見て、さっきのあのマキさんよりめっちゃいいっていうコメントは確かに良かった。ちょっと違うんかな。あー、だってさ、呪術廻戦にはちょっとロリロリ女の子出てこないもんな。3年前なら刺さってた。ウケる。あ、いいね、青春、青春です。みんな見て、リカちゃんと少年おこつくん。まあいいね、こういうのいいね、青春だね、青春だわ。あ、ほら見て、これは僕はリカちゃんの呪いを解きますだっけセリフ。僕は呪術
ずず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 くずずずずく最悪。呪術高専に入ってリカちゃんの呪いを解けますって言った確かシーンですね。これは名シーンですね。セリフは呪術高専に入ってた僕はリカちゃんの呪いを解けますって言ったあの名台詞を言ったシーンですねえ。これ病院のシーンですね。きっと若い時はね年上のお姉さんが好きなんだよ。だってああそうなんだ。若い時は年上のお姉さんが好きで年いったら年下の若い可愛い女の子が好きなのか。おー勉強になりますわ。ラスト1、ああラスト1はもうかぶりでしたはい、というわけで空っぽを、ああというわけでありがとうございました。なんか30分ただ単にすごい私がオタクみたいな感じで終わっちゃった。すごい何でも話してくださいとか言ったんですけど結局こっちの話に引っ張ってしまいました。引っ張ってしまって申し訳なかったです。楽しかったですか。ありがとうございます。というわけでねカードやばい。今回はなんかその実回線ゼロがメインだったのですごいお骨くんいっぱい出て、うん、すごい可愛かった。いやー可愛かったですね。いいですねいいですね。いやこれとか結構いいな。可愛い、いや可愛いわ。ダメだ可愛すぎマジでやばい。いやイケメンだ私の推し。なあかわいいリカちゃんマジで。あ私の推し、いやあはっ、あダメだこれめっちゃかわいい。これがもうかわいすぎ。あこの笑顔もいいね。この笑顔もいい。あーかわいいな。ちなみにこんな感じのカラコン欲しいですねこんな感じのカラコン欲しいですね。でも意外にねこれとかちょっと可愛かったな。おこつくんとパンダさんこれ可愛いね。これはあの多分マキさんがすごくうまいんですよ。あのなんていうのこういう武術っていうなんだっけ剣の使いうまいんですよ。でおこつくんは全然できなくてその練習をしてる多分それでパンダ先輩が励ましてるところだと思うんですけど、めっちゃ可愛いですね。パンダ先輩マジかわ。お兄ちゃんとお姉ちゃんがいるんですけど今お兄ちゃんゴリラパンダしか出てないのでお姉ちゃんは何パンダなんだろうってとっても楽しみです。じゃあランキング読みたいと思います。13位ナッティさん、12位清水拓也さん、11位明彦さん、10位カタさん、9位ヤングさん、8位ジェリーさん、7位近いしーさん、6位前松さん、テンションアゲヌイルちゃんが面白いよって、ありがとうございます。5位マカオのリュウさん、4位ヒデツーさん、3位カズユキさん、2位ミゴンさん、そして今日の第1位は地道な走り屋さんです。地道な走り屋さん細かけ10匹ありがとうございますありがとうございます。はい次は9時からの配信なので皆さんまた1時間半後あの星投げとカウントのほどよろしくお願いします。この回もね星投げとカウントありがとうございました。まあぜひよかったら呪術回戦にハマってくださいそして私と一緒におた話をしましょうそれじゃあまた次の配信でお会いしましょう。バイバーイ。